皆さんこんにちは。私慶応義塾大学医学部一般消化外科の竹内正史と申します。上部消化管を専門としております。今回は5題出題させていただきますので、皆さん一緒に勉強していきましょう。まずは第1問です。正解はこちら。では早速食道の解剖について解説させていただきます。胸部中部食道は下行大動脈の右側を走行します。下部食道まで下行すると下行大動脈の左前側を走行します。反回神経の走行は左右で異なります。どちらも腹側から肺側へ反回しますが、右反回神経は鎖骨下動脈、左反回神経は大動脈球を反回します。この反回神経の走行は特に食道がんの手術を行う上で重要となります。特に胸部中部食道がんにおいて最も転移しやすいリンパ節は反回神経周囲リンパ節となりますので、手術ではこの部位の覚醒が必須となります。しかしこの手技によって反回神経麻痺を起こす可能性があり、それによって左性、誤嚥性肺炎といった合併症を引き起こす可能性がありますので、慎重な操作が必要です。解剖は抜けがちなポイントですので、ぜひしっかり押さえましょう。続いて第2問です。